よいしょ。よっ。よっ。そう、ネット使えばよかった。ネットパラダイス。うわ、一匹も出てこんな。これだけのシチュエーションで出てこい。よっ。出てこい。ああ、追ってきた。すごい、もうまた来た。ディーコン。これで食わんかな。でかいのが来た。そう。あー、くそー。こういうとこで出るのかな。
どうやって降りれん降りれんやないかい。マジか。ううとうよいしょ。あ、よっよっ。うわー、釣れそう。よし、来た。うわー、外れてまた。くそー。なんであー。うわー、マジか。よっ。わお。わあ、ここ絶対出るぞ。
ついててて、マジか。これ釣れるやん。頼む。やっぱこういうのなんかな。ダメか。やっぱあれなのか。手前まで来たのに。うわ、おるやん。よし。よいしょ。よいしょ。わあ、おりそうやな。釣れそうなんやけどな。危ねえ。危ねえ。
あ、出そうやけどな、ここ。あー、ダメか。あー、出そうなんやけどな。そう。あぶね。よっ。そう。あぶねー。よっ。危ない危ない。